はい、皆さんこんにちは。 SGP フォレスター TV です。さあ、今回はですね、私のフォレスタースポーツが納車されて約1ヶ月がね経過しましたので、その1ヶ月レビューをですねお届けしていきたいと思います。そして以前私が乗っていたね 2.5 リッターモデルね X ブレイクとの印象の違いもですね織り交ぜながらお届けしていきたいと思いますので、ぜひですねご覧いただければと思います。それでは行きましょう。はい、ということで、私のフォレスタースポーツ約1ヶ月ね乗ってきましたけれども、概ね満足しております。不満点は一体どことねいう感じもあるんですけれども、まあ不満点というかね、もうちょっとこうだったらいいなっていうところはねやっぱりありますので、その辺も、お届けしていきたいと思います。じゃあまずね、良かったところからいきましょうか。まずこのねフォレスタースポーツにね乗り換えて良かったこと、それは何かというと、やっぱりね振動の低減ですね。はい、その振動の低減によってこの車の上質さっていうのが明らかに上がったなといった感じがあります。これまでの、まあ、A 型 X ブレイクでもね、あの車の上質さとか動的質感っていうのはもう概ね満足というか、かなりね満足していた部分があったんですけれども、やっぱり気になる部分もあって、それは何かというと、まず1つ目、アイドリングストップからのね復帰の振動ですね、ブルンという振動が大きかったということ。そして、2つ目、時速ね30キロ以下になると発生するエンジンブレーキが抜けるような感覚があったっていうこと。そして3つ目、このねアクセルの初期応答が良すぎて、ちょっと車がこうグインと前にね出ていくような感覚があったっていうこと。個人的にはね、これはあくまでも個人的な印象ですけれども、この3つがねちょっと気になっていました。で、この CB18 フォレスターってそこら辺どうなのっていうところですが、まずアイドリングストップからの復帰の振動、今ねアイドリングストップから復帰しましたけれども、もうその振動っていうのはほぼ感じないぐらいすごい穏やか静かになったので、ここら辺はねすごいやっぱり車の質を上げているなといった感じがあります。そして2つ目、時速30キロ以下になると発生するエンジンブレーキがね抜けるような感覚ですけれども、もうこれもね感じません。これも一切感じないので、やはりねすごい扱いやすくなったなといった、印象があります。で、3つ目、アクセルの、初期応答のレスポンスですけれども、これも、過敏すぎることなくすごい自然で扱いやすくなったなと思います。この、3つが、もう改善されたので、もう車の質に関してはやっぱり A 型に比べると1ランク2ランク上がったぞといったね印象ですね。うん、まあこれまでねその車の振動とか、まあそんなにね気にしなかったんですけれども、やっぱり車のね振動が抑えられることによって、車のね質っていうのはやっぱり上がるぞといったことをねやっぱり実体験したなという印象ですね。まあ、ここら辺はねやっぱり A 型の 2.5 リッターモデルに比べて良くなったなという印象があります。そして次はねこのエンジンについての印象をねお届けしていきたいと思いますが、このねフォレスタースポーツに搭載されているエンジンは新型の 1.8 リッターターボエンジン CB18 というものが搭載されています。で、これはね新型レヴォーグにも搭載されている同じエンジンになりますけれども、このエンジンね、やっぱり、街乗りワインディングにおいてはすごい扱いやすいですね。最大トルクが、1600回転からね、300ニュートン発生するので、もうね、出だしのもたつき感とかっていうのはもう一切感じなくなりました。うん。これはいいです。ただね、FB25 でもね、まあ、そんなにまあ、気になるほどの、もたつき感とかっていうのはね、まあ正直感じてはいなかったりするんですけれども、やっぱり、その FB25 に比べると、やっぱりね、こっちの方が軽やかさっていうの、走り出し、ゼロ停止からの走り出しにおいてはね、やっぱ軽やかさっていうのをね、感じるぞといった印象がありますね。ただやっぱりね、FB25 も全然捨てたもんじゃなくて、やっぱり 2.5 リッターから出る豊かなね排気量っていうのはすごいやっぱり魅力的な部分もあって、
やっぱり中間加速からのこう自然な加速感、ターボがかかんないこうふわーっていうような自然な加速感っていうのは、うん、やっぱりあれはやっぱり FB25 にしかない魅力だなといったね感じはあります。うん、やっぱりね中間加速、CB チャージかなりね NA っぽいエンジンではあるんですけれども、やっぱりターボかかった時のこのうーっていう感じ、 FB25 だとこうスーッとね出ていくところが、この CB チャージだとスーンっていう感じで出ていくみたいな、うん、そこら辺のやっぱり、気持ちよさっていうのはFB25 の方があると思います。まあこれはねおそらく好みあると思うんですけれども、ターボが好きな方はね、NA のこう自然な加速感よりね、こうやっぱり下級がかかった時の加速感の方が、まあおそらく好きだと思うんですけれども、まあ個人的なまあ好みで言ったら、まあ個人的な好みで言ったらね、やっぱり、NA の自然な加速感の方が好きだという感じもあるので、やっぱり FB25 のあの魅力っていうのは、やっぱり捨てがたいぞという感じです。で、次に、乗り心地ですけれどもね、この、フォレスタースポーツ、専用のサスペンションと、あと、18インチのね、オールシーズンタイヤが、装着されているということで、ちょっとね、購入する前まではというか、まあ、購入してからね、私初めて乗ったんですけれども、乗る前までは、やっぱり足の硬さっていうのをちょっとね、懸念していた部分もありました。X ブレーキよりちょっと足硬くなっちゃうのかな、乗り心地悪くなっちゃうのかなと思っていたんですけれども、まあ、その辺はですね、全く心配することなく、しっかりね、足しなやかに動いてくれるし、あ、これだったら全然、許容範囲だなという感じがあります。ただね、やっぱりタイヤのサイズ、X ブレークは17インチだったので、その辺のね、関係もあって、X ブレークの方が若干やっぱり、乗り心地としてはマイルドかなと思います。このフォレスタースポーツはやっぱりこうシャキッとした、メリハリが効いた、乗り心地の中に、しっかりね、足が動いてくれるしなやかさを、備えたなといった印象があります。まあね、この辺のフォレスタースポーツのね、乗り心地に関しては心配することはないぞと思います。そして面白いのが、フォレスタースポーツの場合は、速度がね、高まるにつれて乗り心地がさらに良くなるっていうね、印象があるんですよね。速度がどんどん高くなるにつれて、足がしっかりと動いてくれるっていうのがよりわかるという。はい。そこら辺は今までの X ブレークにはなかったことなので、やはりね、高速道路なんか走っていると、街乗りでね、ゆっくりこうタラタラ走っている乗り心地と高速道路での乗り心地ってかなり変わってくるので、結構面白いです。高速道路でのね、乗り心地は、ほんといいです。うん。道路と道路のね、つなぎ目でも、こう、ふわっていう感じがなくて、こう、ビタッと、パパーンっていう感じで、突破してくれるというか走ってくれる、そんなね印象があるので、結構やっぱりスポーツだけあってね、速度が高くなるにつれて結構車のポテンシャルっていうのが出てくるんじゃないかなといったね印象もあります。そしてブレーキですけれども、ブレーキはね納車当初 A 型 X ブレーキに比べて若干ね踏み代がねちょっと増えたなというね、感じがあったんですけれども、まあ、1ヶ月経って、今改めてね、考えると、うん、正直、わからないっていうレベルになりました。おそらく、まあ、自分の体がね、この、C 型フォレスタースポーツに慣れたっていうのはね、あるとは思うんですけれども、まあ、ブレーキの感覚としては、まあまあ、A 型、C 型ともに、とてもとても良いブレーキだな、といったね、感想を持ちます。まあ、フォレスターのブレーキは本当にいいですよね。新型レヴォーグのね、ブレーキ、もうすごいいいですけれども、やっぱり改めてね、フォレスター乗ると、まあ、フォレスターのブレーキも、全然、もう、不満なく、とてもいいぞ、といったね、印象でございます。うん。次はね、シートについてですけれども、シートはね、まあ、これはね、やっぱり、素材の違いがあるので、やっぱ、フォレスタースポーツの、ウルトラスウェードのシートはね、いいですね。X ブレークはね、撥水素材が使われていたシートだったんですけれども、この、
C 型フォレスタースポーツはですね、ウルトラスエードのシートになっているので、やっぱり体のホールド感っていうのは、X ブレイクの撥水シートに比べて格段に良くなっているなといった印象があります。うん、まあこれはね、これもまあしょうがないよね。ただまあ撥水シートは撥水シートで、やっぱりね、自分はスキーやるので、まあスキーウェアのままドンと乗っても、全く、気にせずに、使えるシートであったり、あとはまあ、ちっちゃいね、まあちっちゃい、もう小学生になっちゃったから、まあちっちゃいとは言えないですけれども、まあ子供もいるので、やっぱり食べこぼしとか飲みこぼしなんか、そんなにね気にしなかったっていうのはあったんです。まあ今回ね、このウルトラスエードのシートになって、やっぱりちょっとね、食べこぼしが掃除機で吸えるから別にねいいんですけど、飲みこぼしがね、ちょっと気になっちゃうかなっていう感じはありますので、まあそこら辺のX ブレイクの撥水シートって、アウトドアだけじゃなくて子育て世代にも結構ね、あれ使えたシートだと思うので、まあ、そこら辺がね、ウルトラスウェードになってちょっと気にするようになったかなという感じはあります。うん。ここまでね、フォレスタースポーツに約1ヶ月乗ってきて、良かったなと思える点をね、お届けしてきましたけれども、今度はね、やっぱちょっとね、気になる、ここもうちょっとこうだったらいいな、と思えることをですね、お伝えしていきたいと思います。結構、こういう YouTube ね、ご覧になってる方はね、いいところより悪いところがね、気になるみたいなのでね、その辺もしっかりとね、お届けしていきたいと思います。で、まず、この、CB18 フォレスターで、もうちょっとこうだったら良かったのにっていう一つ目ですけれども、まあ、それは、やっぱり高速道路においての伸びですね。この辺は、伸びに関してはね、やっぱりちょっともうちょっとね、やっぱり伸びてほしいなという感じです。はい。で、まず実用域においてそこ不足なのかと言われたら、それは全く不足な部分ではないです。おそらく 2.5 リッターの NA を、知らない方がこの CB チャーチの、フォレスターに乗ると、そこら辺のちょっともうちょっと伸びてほしいなっていう感覚ってそんなにね気にならないと思うんですけれども、やはり以前ね、やっぱり 2.5 リッターの、フォレスターに乗ってたので、この 2.5 リッターのフォレスターだったらもうちょっとぐわっと伸びていったのにっていうところをやっぱり感じてしまうと、高速走行においてアクセルをこうぐわっと踏んだ時、うーん、もうちょっと伸びてほしい、 2.5 リッターだったら伸びたのにってね思うところがやっぱり多々あるので、やっぱりFB25 エンジンの魅力っていうのはまだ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 あるぞといった、印象ですよね。うん。まあ、この辺はね、やっぱりその排気量の違いがあるので、まあ、当然ちゃ当然なんですけれども、うん、やっぱりないものねだりではありませんが、そこら辺の伸びしろっていうのは、まあちょっと欲しいなというね印象はあります。で、まあそう考えると、やっぱりこのね CB チャーチエンジンって、まあ街乗りワインディングではね、キビキビ走って全然不満ないんですけれども、やっぱり高速道路においてはやっぱり、うん、まあ個人的には高速道路だったら FB25 の方がいいなという感じですね。うん、あれはね、あれでね、やっぱりいいエンジンですよ。この CB チャーチエンジン 1.8 リッターターボが今後ね、どんな展開になるかはちょっとわからない。これが日本だけで売られるのか、これが世界的に売られるのか、ちょっとわからない、部分でもね、ありますけれども、まあ、個人的にはやっぱり北米なんかはやっぱり FB25 が似合ってるのかなという感じです。そう考えると、やっぱり高速ロングドライブとか、あとは、信号の少ないエリアに住んでいる方であったり、あとは、まあ、北海道とか、ね、大陸的なところを走る方にとってみれば、この CB18 エンジンよりかは FB25 エンジンの方がすごい、気持ちよさ、キャラ的にね、似合っているのかなといったね、印象がありますので、
うん、結構やっぱりその住んでる地域においてはむしろこの CB18 エンジンよりかは FB25 エンジンの方が使いやすかったりするのかなとも思ったりもします。そしてね、次に、気になる点ですけれども、 2.5 リッターエンジンでは、出なかったクレームがこの CB18 エンジンで出ました。はい、そのクレームの出どころは、家族なんですけれども、それ何かというと、まあ、うちの奥さんね、この CB18 フォレスター運転して、まあ、これまでね、2.5 リッターに比べてね、全然出だし軽くなったとかね、結構、まあまあ、上々なことを言ってたんですけれども、いざね、助手席に座ったり、後席に座ったりして、例えば私が、こういったね、路地から本線に合流するシーンでアクセルをちょっと深めにぐっと踏み込んだ時の加速感で、ちょっとね、うわっていう感じでね、声が上がりました。で、これまで同じようなシチュエーションで加速した際は、わー、早い早いっていうね、割と、プラス思考の、声が上がっていたんですけれども、今回ですね、ちょっと、そのプラス思考の声というよりかは、若干ネガな方ですね。わーっていう悲鳴の方が大きかったので、そこら辺のね、加速感っていうのは、やっぱり、その 2.5 リッターから出る、やっぱり豊かなね、加速感の方が、気持ちよさっていうのは、気持ちよさっていうか、どっちかというと、不快さがないっていう感じですかね。不快な印象がなかったようですね。これはね、私、この CB18 に乗り換えて、ちょっとびっくりしたことなので、それ以降ですね、結構、アクセル操作は気をつけるようにしているなという感じです。そして気になる部分の最後ですけれども、それはやっぱりね、燃費でございますね。はい。CB18 フォレスター、やっぱりね、ちょっと燃費期待していた部分あったんですけれども、まあ、正直ね、燃費が良いか悪いかといったら、どっちかっていうと悪い方だと思います。はい。どう頑張ってもね、そんなに伸びない。で、ちなみに今、納車されてから、これまでですけれども、燃費としては 10.3 キロですね。まあ、10キロを、超えてはいますけれどもね、そんなにね、そんなにびっくりするほどじゃないっていうか、これだったら、全然 FB25 と変わらんぞというね、感じがあります。ちょっと高速燃費アタックで、同じ、速度設定にして、どんだけね、変わってくるかっていうのは、まだやってないので、なんともそこら辺は言えないんですけれども、この日常域においての燃費に関しては、そんなに変わんないっていうところがあります。なので、そんなね、燃費を期待して、フォレスタースポーツに乗り換えるまでもないです。はっきり言って。で、新型レヴォーグもね、同じエンジン乗っけていますけれども、この間ね、新型レヴォーグ1日乗って、見ての感想としては、正直ね、新型レヴォーグの方が同じエンジンですが、燃費はいいと思います。それ何が違うかっていうと、おそらく、やっぱりトランスミッションのね、設定というか、味付けによって、そこら辺ね、多分変わってくるんじゃないかなと思うので、うん、エンジンは同じでも、燃費に関しては、新型レヴォーグの方が良いかなと。いった印象ですね。車重も変わんないんですよ。車の重さもね、変わんないんですけれども、燃費に関しては味付け、おそらく CVT の味付けで、変わってきてるんじゃないかなと思います。うん。だから、ね、新しいエンジンになって、燃費そんなに変わんねえぞっていう声、ね、あったり、燃費悪いじゃんっていう声ありますけれども、これはおそらくね、CVT のね、やはり味付けなんじゃないかなと思いますね。なんかね、この間の新型レヴォーグとこのフォレスタースポーツの印象としては、やっぱりね、中高速ぐらいからのね、車の伸びっていうのが、やっぱりね、あっちのね、新型レヴォーグの方が軽やかだなと。いったね、感じもあったり、むしろこっちのフォレスタースポーツは、やっぱり低速域での、発進の力強さっていうのは、こっちのフォレスタースポーツの方が、軽やかだな、といったね、感じもあったりするので、まあ、その辺のね、違いによって、おそらく、
燃費変わってきてるんじゃないかなと思いますので、同じエンジンでも、うん、このフォレスタースポーツの方が燃費は良くないよといった印象です。そして FB25 と、比べても、そんなに変わりないぞといった印象があります。はい、ということで、今回はですねフォレスタースポーツ納車1ヶ月レビューを、お届けしてきました。はい、まあねフォレスタースポーツ私的にはね、概ね満足してます。概ね満足しているんですけれども、やはりね、先ほどもねお伝えしましたけれども、やっぱり FB25 2.5 リッターモデルにはやっぱり 2.5 リッターモデルにしかない魅力っていうのはもう明らかにね、明らかにあるので、全然ね、もう 2.5 リッターオーナーの皆さん、この 1.8 リッターターボが出たからといって悲観する必要は全くないぞというのが私の、印象です。でこのね 1.8 リッターターボと、あとは FB25 のいいとこ取りがねできたエンジンが、最高かなと思うんですけれども、なかなかねそうはいかないぞというのがね現状ですので、まあいいとこね、ないとこねだりになってしまいますけれども、まあ個人的にはね、やっぱり FB25 の伸びっていうのは、伸びっていうのはすごい魅力的で、やっぱり捨てがたいところがあるなというのがありますね。うん。で、今ね、フォレスター、検討される方、おそらく試乗車としてはね、e ボクサーか、スポーツの 1.8 リッターターボしかないですけれども、もし、この 1.8 リッターターボに乗って、なんかちょっと、なんか違うんだよなって思う方はね、中古の 2.5 リッターモデルを選択するっていうのも、一つ、ありかなと思います。A 型に乗っていた方で、私みたいにね、C 型に乗り換えてる方って結構いらっしゃると思うので、程度のいい、極上のね、2.5 リッターモデルの中古が、今出ているっていうね、状況ですので、そっちをね、買われるっていうのも、まあ一つの選択肢かなと思いますのでね、ちょっとですね、ご検討いただければと思います。はい、ということで、この動画でね、2020年は最後の配信となります。皆様ね、たくさんのご視聴、本当にありがとうございました。私にとってね、2020年は本当にね、大きな変化の年になりました。この C 型フォレスターに乗り換えたり、あとは、スバルさんからで、ね、新型レヴォーグの試乗会にお声掛けいただいたり、あとはね、マリオ高野さんと、コラボさせていただいたりと、このね、2020年は本当に本当にたくさんの経験をね、させていただきました。皆様ね、いろいろ本当にありがとうございます。2021年も、まあ、同じようにね、いろいろ動画配信していきたいと思いますのでね、引き続きよろしくお願いいたします。そして、マリオさんもね、自らのチャンネルで、GC8 配信しておりますのでね、そちらもぜひご覧ください。もうすぐ、間もなくチャンネル登録者もね、1000人達成するようなので、ぜひ、チャンネル登録ね、していただければと思います。それではね、2021年もよろしくお願いいたします。最後までね、ご視聴ありがとうございました。引き続きチャンネル登録もお待ちしています。